と風呂上がりなんで、ちょっとまた裸ですいません。ちょっと暑いんでね。日本国民頭悪すぎっていう動画なんですけど、本当にね、日本人だけじゃなくて世界の人も頭悪いんだろうけど、なんかよくさ、みんな自粛するようなと思いますね。僕は別にもともと自粛するような生活してたんで、今までとほぼ日常が変わらないんですけど、多くの人ってそうじゃないじゃないですか。自営業やってる人とか飲食店とかやってる人とか、でも自粛してるじゃないですか。なんでなのかなと思いまして。で、緊急事態宣言で自粛しなきゃいけない職種の人はもうしょうがないけども、そうじゃない人もいるわけですよね。なのに自粛する。で、政府とかテレビとか、みんななんか自粛してください。自粛しないと大変なことになりますだけじゃんか、基本的に内容としては。自粛しないと医療崩壊します。オーバーシュートです。自粛しないと大変ですみたいな。で、自粛しない奴らに罪悪感を植え付けたりとかさ、そんな感じじゃんか。で、結局じゃあ自粛してどうなんのとかも、道筋とかもわかんないまま、自粛しないととにかくやばいですみたいな。それだけじゃんか。よくお前らそれで従うよな。本当お前ら去勢されてるよ。だから俺チンコ主義言ってんじゃんか。お前ら、チンポコねえからさ、去勢されてるから、敗戦後の日本人は。まあ、世界の人もそうかもしんないけど、だから俺はお前らにチンポコの魂をね、植え付けてやろうかと思って活動してますけども、よくそんな程度で自粛するなと思いますね、僕からしたら。例えば、もっと気になることないの？だって自粛っていうよりも、感染したら、じゃあ自分どうしたらいいんだろうとか、自分が感染してるかもしれないでしょ？じゃあ感染検査したいとかでも検査させてくれなかったりとかさ、で、それでね、暴動を起こすわけでもなく、で、検査もできない。で、感染してて、熱が出た場合、でもまあ検査してもらえないだろうし、今の段階だと。で、症状が重くなった時に、治療法って何なのか、全然わかんないじゃんか。全然知らされてないじゃんか。ただなんかこう、ECMO とか人工呼吸器みたいのつけるだけとか。で、それはもう重症の人でしょ？重症の人。で、重症じゃない人は、じゃあどういうことしてたらいいのかとかもさ、全然教えてくれないじゃんか。もう意味不明だよね。だからこっちがさ、感染した後その後どうなるとかも知らされてないし、とにかく感染したらやばい。だから自粛しても、それ一点張りじゃんか、基本的に。で、保証がないから、じゃあ保証何しますとか。もうそれだけじゃんか。やばいから自粛しろ。で、先言うじゃん。で、その保証も用意せずに、後出しで保証。で、すぐに保証。で、ドイツとかさ、フランスとかよくわかんないけどさ、もうすぐ2日後に100万だとか、なんか60万とかよくわかんないけど、何十万か振り込まれるわけじゃんか。日本なんてだから来月とかさ、再来月とかもうそのレベルじゃんか。もう終わってるような。なのに自粛するとか、もう頭おかしいとか、気が狂ってる人しか俺は正直思えない。よくお前ら従うよなとか。俺は全然従わない、そんなのよ。だって、お前ら死ねって言われたら死ぬの？政府に死ねって言われたら死ぬの？それと同じこと言われてんだよ。自粛しろっていうことは、職種によっては。いや、もう自粛したらもう倒産するしかない。借金返せない。借金になっちゃう。もう首くくるしかないっていう人たくさんいると思うのよ。報道されてないだけで。そういう人たちにとったらさ、自粛イコール死ねってことじゃんか。お前ら死ねって言われたら死ぬの？マジで、アホちゃう。で、しかも、これ、自粛がいつまで続くか分かんないんだよ。で、来月のね、5月初旬で終わる可能性なんてないんだよ。これ、1ヶ月で終わる可能性もないし、仮に終わったとしても、ワクチン開発するまでは、もう断続的に、6月も自粛、7月も自粛、8月の、とか、ね、ちょこちょこ自粛する可能性もあるし、耐えられる？それ。その間保証もらってさ、100万、200万、50万、わかんないよ。10万、50万、100万、200万もらってもさ、そんな賄えないじゃんか、そんな、正直。ぶっちゃけ。賄える人は賄えるかもしんないよ。得になるとか。でも賄えない人はもうそんなね、はした金もらってももう無理なんだよ。経済回さなきゃ。なのに自粛するとか、もう、ほんとね、意味不明。で、正直さ、もう、1月ぐらいからさ、もう自粛ムードはあったわけじゃんか。
で、2月入って本格的に自粛になって、2、3、4ってもう、3ヶ月近く、3ヶ月以上も自粛ムードなわけじゃんか。で、どんどん激しくなってさ、5月も自粛。で、いつまで続くのって話じゃんか。それを言わないじゃんか、政府。で、ぶっちゃけ、もう年内いっぱいも自粛を続くと思ってた方がいいし、この状況、その、なんつうんだろう、俺だったら自粛せずにもう開き直りましょうみたいな感じで言っちゃうよ、俺だったら。で、それをやるまではもうみんな自粛でしょ。だって自粛しないと叩かれるから。自粛しないとさ、体弱い人とか弱者とか、まあ、高齢者とか持病を抱えてる人とかが死んじゃうから、うん、でもその人たちを助けるために社会全体が死んでしまう、弱っていく。で、自ら首をくくる人もいるだろうし、うん、だからもう全員助けることはまず難しい、うん、だってもうすでに亡くなってる方いるわけだから、全員助かんないわけだから。なのに全員助けようとするから、健康な人まで、本来健康な人で自粛する必要ない多くの人まで死んでしまう、うん、頭おかしいのかなと思う。正直だって8割の人は症状が出ない、または軽症、ね、2割の人が重症化するわけでしょ。2割100人いたら80人助かる、20人が重症化、そのうち何人かが亡くなる可能性がある、うん、で、若者とか体が丈夫な人はもっと助かる確率あるわけでしょ。8割9割もう10割近いかもしれない、もしかしたら。で、高齢者の方とかはもっと2割じゃなくてもっと高い確率でちょっと重症化する恐れがある、うんうん、だから正直元気な人は元気なんですよ、おそらく。なのに元気な人の活動自体を抑えるっていうことは、逆に弱者を助けられなくなるわけですよ。元気な人が稼いでそれを税金を納めて、その税金で弱者の人たちを助けるのに、その元気な人の活動、経済活動を止めてしまったら弱者を助けられないわけですよ。もう頭を、自殺願望があるとしか思えないよね、正直やってることが、うん、で、もう5月末、5月の初旬でもう自粛はやめます、だからそこまでもう皆さん家にじっとしてくださいとか言うんだったら、まだしもそういうのないじゃんか。で、保証もないし、で、5月で終わるかもしれないし終わらないかもしれない、その匂わせてさ、もうでずっと続いたらさ、もう耐えられないよ、そんなずっとさ、いつまで待ってって話じゃんか、正直、うん、今時さ、もう遠距離恋愛とかで、私あの人大好きみたいな、もうそういう関係でもさ、そんな伸ばされたらさ、持たないでしょ。持つ人はいるかもしれないけど、なのにさ、そんななんかさ、政府のね、おっさんにね、もうちょっと我慢してくださいとかさ、そんなんさ、もう無理だろ、そんなん嫌だろ、もう、うん、頭おかしいんちゃうって俺は思う。で、それを従ってるお前らもお前らだよって思うし、うん、普通に経済活動すればいいし、で、医療崩壊、医療崩壊って言うけど、感染者枠と感染者じゃない枠を設ければいいだけの話だから。そうすれば感染者じゃない人の医療崩壊起きないし、で、感染者の方の医療崩壊起きます。でも、それはもうすいません、ごめんなさいと。もう、ごめんなさいって言うしかないじゃんか。もうちょっと入らないんですいませんって。もうそれしょうがないじゃんか、別に。だって助けたくなくてやってるわけじゃないじゃんか。助けたいけどもういっぱいだからしょうがないと。で、そこでね、なんか民間のホテルとかさ、いろんな人の力を貸してもらって、そこにね、ちょっと、いてもらうとかはあるかもしんないけど、だからその感染した人の分と、感染してない人の分をしっかり分けて、それ線引きすれば、感染してない人にとってのその医療崩壊は起きないし、感染者にとっての医療崩壊は起きるのも仕方ないじゃんか、それはもう。うん、こういう事態なんだから、別に、ね、わざとやってるわけじゃないんだから、もうそれで亡くなってしまう方はもうしょうがないわけじゃんか。だから、あとはもう自己責任でちゃんとやってくださいね皆さんって言った方がさ、
こっち側、国民側もさ、注意喚起するじゃんか。あ、やばい、日本では、この国では、感染したら、最悪、病院のそのベッドルームがないから、もしかしたら、放置されてしまうかもしれない。あ、じゃあ、感染するのまずいって逆にさ、気をつけようって思うじゃんか。うん。そう、北風と太陽というかさ、そういうやり方した方が、自己責任の方が、俺はかえってみんなね、気を使うと思いますよ。だって、感染したらもしかしたら、治療を受けることなく死んでしまうかもしれないっていう可能性ができたらさ、注意しようとか思うじゃんか。今はなんか、国がどうせなんかやってくれんだろう、治療してくれんだろうみたいな感覚になっちゃってるから、緩いし、もう保証もないし、もうなんかもう、世紀末だよね、本当に。もう終末思想というか、だからもう本当にね、だから自粛してね、なんかもう中途半端な自粛するんだったら意味ないし、もう自粛するならもう徹底的にもう家出るなぐらいの、家出たらもうスクワットですよ。スクワットかチンコマシンですよ。もうそんぐらいやんないと、もうあんま意味ないから、だから俺が、もしね、総理大臣とか都知事だったら、もう自粛っていうのは、3密を避けて、マスクして、感染させないよう、感染しないように、手洗いうがいして、もう殺菌して、十分な注意をした上で、今まで通りの経済活動をなるべくしましょうっていう風な、発信するよ、俺が。都知事とか、総理大臣だったら。もう意味わかんない、自粛しろとかさ。もうアホちゃう本当に。で、早急にね、キャッシュレス化、ペーパーレス化、ハンコレス化、促進して、マイナンバーとね、生体認証とか、その一致させて、もうワンクリックで、みんなのところにね、もう、現金がね、届くように、その現金って言っても、あれですよ、その、オンラインの現金ですけど、なんとかペイとかのね、現金なので、そういうのもやってない人はもらえませんと。そうすればみんなし、ね、シャニムに覚えようとするんだろ、やろうとするんだろ。だから俺だったらそうするよ。ほんとね、もう日本国民頭悪すぎ。お前ら愛してるぜ。